昔々のこと、7つ揃えるとシェンロンが現れ、願いを叶えてくれるという、信頼できる仲間、強力なライバルに囲まれながら、む地球は謎の異星人戦士の死。ドラゴンボールのことは知ってるな、悟空のやつ。しかし1年後にはお前をさらったやつより、そうなったら俺と悟空だけでは。え、僕が？どうやら自分では気づいていないようだが。嘘だ。証拠を見たい。そうだ、
いいか、死ね。ねえピッコロさん、お父さん言って、僕もちょっとそう思う。クソッタレだ。勘違いするな。次はお前の番だ。お前たちが言う孫悟空というのはカカロットのことだ。そうだ。
ラディッツにさえ歯が立たなかったあいつが来たと思って、この前よりずっと強くなって、よし少し、時間が来て、そろそろ時間、食い止めるだと？ガキ、そんな。辛くもサイヤ人の撃退に成功した悟空。よく覚えておけよ、ゴミども。次こそは貴様らに奇跡。クリリンとゴハン、そしてブルマは戦いの中で散って、ナメック星にやってきたご飯たちであったが、フリーザのあまりに強大なパワーにご飯たちは同じ。一方その頃、ベジータとの戦いの傷も癒えた。ベジータたちの度重なる妨害に、強大な力を持ったギニュー特戦隊、そしてフリーザに果たして、待つよ、今あんたたち、なんでいきなり外に出、まったくもう、見てよ、反応があるわ。やっ、クリリンさん、強い気をたくさん感、やあね、何言ってんの、それナメック星人。え、サイヤ人の宇宙船だ。くそ、あいつにドラゴンボールを取られたら。
情報が入ったわよ。なんと孫君がここに向かって飛び立っ、すごい修行しながらか。これはすごい。すいません。正面からな、何か来る。消さなきゃ。何者だ。いるのは分かっているぞ。よし、ぼやはりカカロットの息子か。お前みんなを殺したな。感謝しろ。もうすぐ俺は不老不死。何か大きな木が複数ち、まさかギニュードラゴンボールを俺に使わせろ。そうする。約束してやる。俺が不死身の力を手に入れても。分かった。
してくれました。初めてですよ。許さん。絶対勝てる。俺とこ、ほうほほ、いちいち勘に触る。変身しろフリーザー。いいな。お待たせしましたね。さて、お前なんかし、このチビにあれほどの戦闘力。恐るべき力を持ったフリーザの前になすすべのないご飯たち。この中から好きなものを一つだけやろう。いいだろう。